はい、どうも、しーです。今回はですね、私が重い相談のコメントには返信していない理由というのをお話していきますね。いつもですね、私の動画を見てくださっている方はですね、もうたくさん本当にコメントしてくださるんですよ。もうそれは本当にありがたく思ってます。ただですね、まあ、これはいろんなところでも言ってるんですが、新しい動画出したら本当に平均してまあ70から120件ぐらいコメントがつくんですよ。いやもうなんかびっくりですよね、本当にね。本当にありがとうございますって感じなんですけど、でさらにその毎日ね、その過去の動画とかにもちょこちょこコメントがね、新しくついたりするので、まあもう一日何件コメント来てるのかもうわからないぐらいいっぱい来てるわけですね。まあその中でね、やっぱりその話を聞いてほしいですとか、なんか自分ってうつ病なんですかねみたいなとか、なんかすごく追い込まれてる方がすごく長文でね、コメント書いてくださって、まあこうこうこうなんですと、でどうしたらいいですかみたいなこと書いてる方がいるんですよ。でやっぱそういう人がいる中で私が返信していないとさ、まあ、何人かの人が気にしてなんか返信してあげてくださいよとか、なんかたまに攻撃的な人がね、ちょっと返信しろよお前みたいな感じで書いてることもあるんですけど、それはね、返信をしないという方針で私はやってるんですね。もうそれは本当に申し訳ないんですけど、でその理由をね、今から3つお話していきます。で1つ目は文字だけじゃ何もわからないっていうところですね。何でもそうなんですけど、本当に例えばね、例えば友達の恋愛相談とか、すごく軽めの恋愛相談とか受けた時とかっていうのも、LINE だけじゃやっぱ分かんないんですよ。実際に会って話を聞いて、相手の表情とか声とか聞かないと、まあ、なんか悩みの深刻度とかって分かんないですよね。まあその内容がね、例えばその、あの子俺のこと好きなんかなぐらいの感じの内容やったらさ、なんか適当に投げねえやろとか言って返せますけど、ただその私の YouTube にね、コメントしてくださる方の悩みっていうのは、そんな軽いもんじゃないんですよ。もうね、なんか私の一言でもしかしたらなんか生活を変えてしまうかもしれないというぐらい の重い内容の相談とかも来るんですね。だから私が分かったつもりになって、いやこうすればいいんじゃないのみたいな感じで書いてしまうっていうのが、まあ、危険だなと思っているので、まあ、やってないんですよ。でなんかそれが例えばちょっと仮に合ってたとしてもよ、その私の勘が合ってたとしても、なんかその中途半端に応対することになるじゃないですか。だいたいその悩みの内容が重かったり深かったり、もっとすごく解決に時間かかりそうだなってものが多いので、コメントのやり取り程度のさ、中途半端な関係性の中でこうやっちゃうと、ほっぽり出してしまうことになるんですよ。すごく無責任ですよね。まあ、だからやらないっていうのもあるんですね。まあ、それとその人が文字で書いてる情報が実は本質的な情報じゃないっていうこともあるんですよね。これは別にその人が悪いとかではなく、人間の悩みって何でもそうで、自分がきっとこれが悩みなんだろうって思ってることって実はね、表面上の話で、もっと根深いところに何か関係なさそうなところが絡んでたりするんですよ。でそういうのもやっぱりいっぱい話し込んでいかないとわからないものだし、ずっと長い時間ねかけてこう聞いていかないとわからないですから、もうそれだったら最初からやらないっていうふうにした方が私は誠実な対応かなというふうに思ってます。で2つ目ですね、2つ目はもうすごくわかりやすい理由なんですけど、時間がないってやつです。この動画の最初の方にも言いましたけど、まあ、一日にありがたいことに本当にたくさんね、コメントがつくわけですよ。で見ることはしてます。見たり、このコメントいいなと思ったらいいねをしたりとかね、そういうことはさせていただいてるんですけど、私その YouTube だけじゃなくてですね、会社の経営とかもやってるし、 Twitter で情報発信とかもやってるので、他にもやることがたくさんある中でね、 YouTube もその一つとしてやってるって感じなので、コメントをね、例えば全部読んで全部に返信してってやってると、例えばそれだけで一日終わっちゃうんですよね。で例えば私が明日からじゃあコメント全部返しますって決めたとすると、多分その動画の投稿頻度っていうのが1週間に1本とか1週間に2本とかになっちゃうと思うんですよ。で多分そのコメントを一個一個返すよりも、毎日新しい動画を上げてくれた方が皆さん喜んでくれるだろうなというふうに思ってるんですね。でそれに私は文字でのコミュニケーションをやるよりも、一人でこうやってこうバッて皆さんにこう情報を発信するというか、顔とか表情とかね、声で皆さんに お伝えするっていうことの方が、まあ、向いてるだろうなっていうことは、もう長年のその情報発信の経験から分かっているので、なんか苦手なことを一生懸命頑張るよりかは、得意なことをやって社会に貢献した方が、結果的にその全体のね、幸福度っていうのは高まるっていうふうに思ってるんですよ。まあ、なのでその重い相談とかっていうのは基本的には返さないっていうふうに決めてるし、まあでも軽い相談とかでも返さないですね。その多分こうだろうなと思っても、コメントの中だけのやり取りじゃわからないことも多いから、例えばその相談内容っていうか、質問の内容がさ、普段どの機材を使って動画撮ってるんですかとかだったら別にいいけど、ただその答えのない相談の方がやっぱり多いわけで、まあ、それはちょっと気軽にね、お返しすることはできないかなというふうに考えてます。まあ、ただそれだとね、全く交流がないっていうのも私もちょっと寂しいので、まあ、交流に関してはですね、たまにゲリラでライブ配信やったりとか、
メンバーシップの方でね、メンバーさん限定のライブ配信とかもやってたりするので、まあ、交流ってのは基本的にそういうところで行ってるって感じですね。はい、3つ目ですね。3つ目も結構重要なところなんですけど、私がね、相談を聞く専門家ではないっていうところです。私はその情報発信をするとか自分の経験を発信するっていう意味においてはプロって表現していいのかちょっと分かんないけど、そこは結構得意だと思ってやってるわけですよ。でもやっぱ相談に乗る人とか相談を聞く人のプロもね、この世の中には存在していて、まあどういう人かっていうと、まあカウンセラーですよね。カウンセラーさんっていうのは多分そういう人に該当するんだろうなと思うんですけど、まあ本当に単純に言ってしまえば、もちろんもちろんってことですよ。 YouTube で発信したいなって思ったら、カウンセラーに聞くよりも精神科医に聞くよりも YouTuber に聞くべきじゃないですか。ブログ書きたいなと思ったらブロガーさんに聞いた方がいいと思うし、で人生における悩み相談とか自分の話を聞いてほしいとか理解してほしいって思うんだったら、まあ、私は結構カウンセラーっていうのはおすすめしてますね。まあでもお金出すことになっちゃうのでお金はかかっちゃうんだけど、まあ、でも満足度は高いと思うよって話は、ね、常にしてます。で自分がうつ病かどうかとかね、そのこれってうつ病の症状なんですかみたいな話っていうのは医療相談なんですよ。でそれってもう医学の世界なので、じゃあ医学って誰に聞くのって言ったらそれはお医者さんですよね。でお医者さんの中でも専門がねたくさんあるわけじゃないですか、内科とか外科とか。なのでうつ病かどうかみたいな話ってのは精神科の先生に聞くっていうのがやっぱり一番いいです。一番いいっていうか、それ以外あんまやらない方がいいと私は思ってます。というわけで、私がね重い相談のコメントには返信しない理由ということで3つね紹介してきました。文字だけじゃ何もわからない、時間がない、相談に乗る専門家ではないというこの3つでしたね。私も返さないって決めてるから、それは無理ですよみたいな感じで言うのも結構苦しいんですよ。でも言わなきゃやっぱり返信を期待している方もいると思うので、まあ、それはなんかちょっと申し訳ないなと思うからこうやって動画を作ってるわけですけど、私もねその返信することによって、まあ、その人が少しでもね気持ちが楽になったらいいなとは思うんですけど、ただこの動画の中でも言った通りですね、多分私が返信することによって逆に悪い方向に行ってしまう方もいると思うんですよ。それはやっぱり1対1の会話だからより強く責任が伴ってくるっていうのがあるので、私はあくまで不特定多数の方にこうやってバンって情報を出すみたいな感じのスタイルの方が、まあ、お互いにとってそっちの方がいいんじゃないかなっていうふうに考えてるんですよね。より距離を詰めてお話ししたいっていうふうに思ってる方はやっぱりライブ配信に来ていただきたいし、まあでもライブ配信でもね基本的に医療相談とかは受けられませんよみたいなことはちゃんと言うんですけどね。まあ、でも基本的にその私ができるのって言ったら、まあ、こうやって自分の体験談を発信して情報を出すことによって一つ参考にしていただくっていうこと、うつ病から回復して仕事をしてる人の中でそういう発信をしてる人ってあんまいないんですよね。でもやっぱり需要はめちゃくちゃあるんですよ。もう基本的に情報がないけどやっぱみんな苦しんでるので、だから私はこうやってやってるわけですよね。で、まあ、それがその情報を出すっていうのが一つと、あとやっぱりその同じ経験をしてる人なので安心できる場所はね多少は提供できると思ってるんですよ。まあ、それがライブ配信だと思ってて、まあ、別にライブ配信でね相談乗ってるだけじゃないんですよ。じゃなくてただ私がダラダラ喋ってるだけなんですけど、まあ、普段ねコメントとかしてくださる方っていうのは、まあ、自分で言うとダセーけどその、まあ、要はホッシーさんのファンっていう状態の人、まあ、めちゃくちゃ好きってわけじゃなくても、まあ、結構興味を持ってくださってる方だと思うんですよ。でそういう方にとってはやっぱりライブ配信みたいな感じでさコメントとかして私がこうやって反応することによって同じ時間を共有してるって感じになるじゃないですか。で多分それだけでもね結構メンタルがこう回復するとか安心できるっていうことにつながると思うんですよ。で具体的に相談を聞くとかなんか悩みを解決してあげるってことはもちろん効果は高いと思うんですけど、同時にリスクも高いんですよね。でも安心できる場所でただ、まあ、友達のようにねその関わっていくっていうのはあまりリスクがないんですよ。まあ、同時にそのメンタルの回復効果っていうのはもうめちゃめちゃ高いわけではないんだけど、でもやっぱそういうのってじわじわ効いてくるものだと思ってて、でそこはやっぱりね逆にその専門家の先生じゃなかなか難しい。実際にうつ病体験してると少ないから回復の手助けはしてくれるし、やっぱりプロなんで薬の処方とかもちゃんとしてくれるんですけど、まあ、やっぱりなんかちょっと冷たいというかね、時々的外れなことを言うこともあるわけで、まあ、そういう部分においては私は結構役に立てるんじゃないかなと思って、まあ、普段からねそういう意識を持って活動しております。まあ、なので決してねめんどくさいとかそんな相談に乗るつもりはないとかね、そういう冷たい感じではないってことは言っておきたいなと思いますね。いろいろ考えてきた結果の答えとしてコメントは返信しなくて、しかもその医療相談は絶対乗らないと。で大きすぎる悩みとか重すぎる悩み、まあ、軽い悩みとかもそうですけど文字だけじゃ分かんないし時間もないから中途半端に応対したらね逆に迷惑をかけてしまうってことを考えて返信していないと、そういうことです。なのでちょっと返信もらえなくてねイラッとしてる方はですね本当に申し訳ございませんということだけご理解いただけると嬉しいかなというふうに思います。というわけで今回以上になるんですけど、今回ちょっとね内容がいつもと違う感じなんですけど、普段はですね
メンタルにいいことっていうのをうつ病を経験した私の視点からお届けしているチャンネルになります。まだねチャンネル登録してないよって方はですね、ぜひこの機会にチャンネル登録していただいて、他の動画もたくさんあるのでチェックしてみていただけると嬉しいかなというふうに思います。それではまた別の動画でお会いしましょう。